前回に引き続き、ちょっとしたエミュレーター機というか、はい、紹介していきたいと思います。じゃじゃーん、こちらです。こちらは、グールスカイっていう会社名かな、グールスカイさんのハンドヘルドビデオゲームコンソールっていうゲーム、エミュレーター機なんですが、こちらはですね、ファミコン専用となっております。で、ファミコンが129種類入ってまして、ほぼ被りとかも全然ないって感じですね。で、まず、電源オン。するとですね、まず、見えるかな？見えにくかったらごめんなさい。中国文と英語文で、はい、選べます。見えにくいかな？はい。で、まあ、中国文はわかんないので、まあ、英文版選択して、で、結構英文にはなってますが、普通にわかりやすいと思います。このアドベンチャーアイランドとかは高橋名人の冒険島です。スーパーマリオブラザーズ、グラディウスも入ってます。マリオブラザーズ。あと、僕がおすすめなのは、ロックマン3とロックマン5ですね。あと、忍者タートルが入ってたり、ダブルドラゴンシリーズとか、はい、たくさん入ってて、全部で、はい、129種類入ってます。で、ここでリセットボタンだったりします。ただ、このゲーム機ですね、まあ、見てもらったらわかるように、手のひらサイズで、すごく遊びやすいんですが、ただ、いかんせん、この十字キーが、非常にこう、なんだろう、判定が微妙っていう感じなんですよね。なので、例えばグラディウスとかを遊んだ場合に、なんだろう、斜め方向が入りにくいというか、自分では斜め方向を押してるつもりなのに、横にしか動いてないとか、こんな感じでやってみたいと思います。あ、やっぱり、入りにくい。入りにくい。下を押してるのに斜めに移動したりする。うがー、やっぱり。こんな感じで、こう、十字キーが、微妙に操作しづらいんですよね。それが難点でした。で、YouTube の動画で、ここの後ろのですね、ネジを外して、この真ん中あたりにネジがあるので、そこ押し込むと、こう、言ったら中の基板が外側に、内側に押されて、こう操作しやすくなるよっていう情報はあったんですが、残念ながら、この、はい、クールボディには、そのネジはなかった。残念でした。なので、その操作しやすくなるっていうのはちょっとできなかったんですが、でもなんだろう、この本当手のひらサイズで、こう、暇な時間帯の時にちょっとだけファミコンのゲームを遊びたい時には、非常に暇つぶしになって、いいエミュレーター機だなと、はい、思いました。はい、よかったらコメントやフォローもよろしくお願いします。あ、Amazon とかで、はい、結構お手軽な値段で買えます。僕が買った時は、確か3000円したかしなかったかぐらいの、はい、感じでした。そして箱はちょっとなくしてしまってたので、本体だけの、はい、紹介になります。はい、こんな感じで。はい、よかったらコメントやフォローもよろしくお願いします。ありがとうございました。